どうも皆さんこんにちは、みずひろです。今回ですね、マップを作る動画を撮りたかったんですけど、いつもみたいに、いつもっていうか前回途中でマップの作り方っていうやつを紙とペンで書くといいよっていうのを紹介したと思うんですけど、動画にするってなるとちょっと絵面がつまらないなと思ったので、今回 iPad Pro 結構前のやつ持ってて、なんかこんな感じのお絵かきツールがね持ってたので、マップちょっと取り込んで、なんか自分なりにそれっぽく書いてきてみました。で、ちょっと完成度自体はそんなに高くはないんですけど、まあ、イメージをしたくて、洋風の島作るぞと言ったものの、エリアがね、いくつか思いついてない部分がまだまだあって、まあ、作るって言ってから日が経ってないのと、ちゃんと考える日がね、なかったので、まあ、なかなか今のところまだ中途半端なんですけど、とりあえず形にしようと。いうとこで、まあ、黒部の今書いてるあたりですね。なんだろう、秘密基地じゃなくて、な、秘境みたいな、和の秘境みたいなのを、まあ、ど真ん中にちょっと堂々と作ろうかなと思ったりとか、まあ、洋風じゃないんですけど、あとは、こう、水の都機能いいじゃんって言われたので、まあ、全部水の都にするとつまんないので、一部分、水をちょっと使ったエリアを作ったり、まあ、これ右側ですね、書くところです。とか、あとはそうだな、花畑が広がる丘みたいな感じですね。奥行き感じられるように作ったりとか、まあ、ちょっと彼岸花とかね、作っちゃったので、あんまりこう被らないような景色は作りたいんですけど、一応イメージとしてね、こんなのポンポン作っていこうかなというようなやつを書いてみました。で、完成したところで見たのを、自分で気づいたんですけど、階段と坂、また安定に全部使い切ってないと。で、今回ね、それ考えながら作んなかったんですよ。階段と坂を。とりあえず、エリアごとに作って、で、その区画ごとのテーマはあって、それぞれ奥行きを意識するんだけど、和風みたいに一つのテーマじゃないので、どうしても、なんだろうな、中途半端に、中和みたいな感じにならないので、まあ、道との道のね、つなぎ方とかは、またちょっとうまくやっていこうと思ってるんですけど、エリアごとのテーマが全然違うので、まあ、そこに合わせてちょっと足りなくなった部分に作っていく中で坂や橋をプラスしていこうかなと思ってます。ちょっとね、今回ねフルでこうやって後付けで喋ろうと思ったんですけど、正直喋ることがないっていう、一応コンセプトがもう一番バンと決まってんのが映えるできたいので、映える洋風島ってことで、まあ、奥行き出てて洋風っぽいエリアがとりあえず密集してる島っていうようなイメージなんですけど、なんかそもそもテラコッタのタイルとかレンガとか石壁、レンガの壁とかが本当に嫌いなんですね、自分が。なので、なんか生やせる気がなくて、生えないから、あのやつらだから、それをどう回避しながら、まあ、洋風感出すかっていうところなんですよね。で、まあ、公園とか遊園地とか作ろうかなとか思ってもいるし、そうだな、あとね、なんかシンプルなパネル使ってビル表現とかっていうのができないので、自分の性格的にね、作り方的にどうしても木を使った奥行き、花使った奥行きとか、まあ、あとだから崖と池の使い方がまあ肝ですよね。まあ、ちょっとだから一つのエリアを広めに取ろうかなと思ってます。和風はどうしてもちょっと狭い道を生かしたりすることが多かったんですけど、まあ、道はね、もちろん洋風も狭くはなると思うんですよ。この5マス道とか10マス道なんてのは広場みたいなのあんまないと思うんですけど、まあ、基本的にエリアの規模感を大きくして、まあ、見応えをちょっと出そうかなみたいな。だからそうね、洋風、あ、違う、和風だと、前回の和風建築だと一部分としては画面全体を使った景色とかも作ってたんですけど、映えスポットというか景観を作る部分においては今回は全て画面マックスで使うような景色を意識して作っていこうかなと思ってます。いやね、なんか作っていくうちに浮かぶんですよ。今回は和風の方は、なんだろうな、和っていうテーマがあったから、とりあえず家具は迷わなかったし、でイメージとしても崖と池さえ生えてればとりあえず作れるっていう、そのなんか簡単だったんですよね、正直。ただ生やすのにやっぱ家具の濃密なね、装飾だったりとか、ちゃんと崖をうまくやりくりしてあげるっていうのがあったので、わりかし大変ではあったんですけど、洋風はね、このテーマがしっかりしてないと生えないんですよね。
やっぱりこう適当にポンポンポンって作れるようなものじゃないし、洋っていうテーマではなくて、洋風の中の、まあ、それこそ例えばベネチアの景色とか、まあ、ヨーロッパとか、なんかハワイみたいな南国感を出すとかいうところで、まあ、いろいろ融合したミックスした景色をね、用として今回自分は使おうかなと思ってます。まあ、一応今回は肝となる道と住宅の位置だけうまく決めてます。住宅は、海外の住宅街っていうことで縦に伸びるような庭を作りたいと思ってるのね。であとは今左で書いてるところですね、ここ木並木道をめちゃくちゃ広く撮ってみようかなと思ってます。まあ黒部がね肝なので、黒部の景色がとりあえずうまく作ればあとは惰性で進むんじゃないかなと思ってます。でこんな感じでちょっとした庭園みたいなのをね作ろうかなと思ってるんですけど、まあ、ちょっと花もねかなり使うことになると思います。なんか本当はあつ森の花あんまり生えないから嫌いとかって和風の時言ってたんですけど、まあ、洋風するにはやっぱり花が必要かなと思うので、まあ、ちょっと生える花装飾みたいなのもね、いやまたもしかしたら動画にするかもしれないし、まあ、エリアとしてね作っちゃうかもしれないですけど、はい頑張ります。ちょっとなんかこういう書き方のマップ楽しいね。なんかたまにさ島の夢番地公開してる人でこういうマップをちょっと作ってる人とかいたじゃん。まあ、それの簡易バージョンとしてねちょっと作ったんですけど、あちょここね固まった、マジ焦った。でそう今回こういうの作ってみようかなと。やばいめっちゃ眠い。いや思ったように作ったんですけど、まあ、思った以上に難しかったですね。まあ、多分これ通りにはいかないので、まあ、結局配信でね、あ、こうしようこうしようって言ってアイデアがかなり出てきて、まあほぼ、まあ120度ぐらい違う景観になるんじゃないかなと予想してます。まあ、常吉んとこと、左上と右側のエリア、湖エリアですね、と左上はこの今作ってるところは、ここが花の丘みたいな感じですね。はもう基本的に決まってるので動くことはないと思うんですけど、このハテナの位置ですね、真ん中と右下がハテナになるんですけど、ハテナってなんでハテナにしたかっていうと、お楽しみのハテナじゃなくて、悩んでるんですよね。とにかくどうしようかなっていう状態で、下手にね入れてもちょっとイメージぶっ壊れるんで、またこう中和していくというか、他のエリアに合わせてそったような何かねエリアを作ろうかなと。エリアを考えるよりもこのハテナをね作る時間の方が長かったんじゃないかなと。今飛ばしてるからちょっとあれですけど、まあこんな感じで、じゃ最後ねこの見にくかったと思うので、まあよかったらねタイムラプスのやつも撮れたので、これでタイムラプスバージョンもねちょっとお送りするので、まあよかったらこんな感じで作ってたよっていう感じ見てください。でエリアの作り方としては、まあ今回もやったように基本上から作って、で今回思いついてた部分をねちょんちょん入れた感じなんですけど、本当はねできれば上から作るといいかなと思います。まあ、マップはまだ良くても島作りでね実際作るとなると、もう本当に上から作っていかないとね、順番に作っていくといいです。また別の動画で言うと思うんですけど、順番に作らないと結構積んだりするので、ぜひね上から作ってください。昨日ね島紹介というか悩んでる人のお悩み相談したんですけど、みんなね中途半端に作ってたから、上から作ると迷わないんでね、ぜひやってみてください。ということで最後までご視聴ありがとうございました。水曜でした。バイバイ。